ただいまより門祖日流上人550回御恩記記念大法要第1日目第3座こういう日海上人御唱道のもと厳守させていただきます。高祖日蓮大寺の滅後100年、時代は鎌倉から室町へ移った南北朝の末期。相次ぐ戦乱に政治は混乱し、人々は大きな不安を抱えていました。真実の仏法による平和を目指された日蓮大寺の教えは混乱の中で失われ、ここ楽屋の地にわずかな名脈を保つのみとなりました。乱れた世、濁った教え、濁り乱れた濁流を清く澄んだ流れとするべく生涯を捧げられたお方、そのお方こそ日流上人です。物流街道日蓮上人は、この君の今さざりせば当つ親の清き流れを誰かくまましとご教化を残されました。最高正道、門祖日流上人がいらっしゃらなければ、お祖師様の教えを誰が受け止められただろうか。門祖上人のご入滅から550年、現代も厳しく険しい時代です。特に法恩御奉公の最中に日本を襲った東日本大震災は、私たちに菩薩行実践の大事を突きつけました。門祖上人への法恩御奉公、仏流菩薩を育てる運動とは、清き教えを受け継ぐ愚図の人づくりでした。教務員増加、補助業の実践による役中養成、聖宗徒育成、世界中の仏流青年の新たな交流、門祖上人に捧げた種まきの御奉公は、今厳しい冬を越えて再びの春へ歩み出します。門祖日流上人550回御恩記記念大法要。
末法右縁の大同士高僧日蓮大菩薩大自大悲大恩保者南無蓮師御神本人下宿最高聖道門僧日流大聖人大自大悲大恩保者東山回帰中老越後のあじゃり日弁聖人法雲中高日中聖人と代々の戦士聖人法恩社読南無本門仏流宗開発共同日戦聖人大恩法社第二世交友日門聖人第三世交友日随聖人第四世交友日教聖人と歴代の交友戦士聖人以降倍増法恩社読願わくば消防交流世界平和天長地久国土安穏五国豊穣万民家楽一点四海皆奇妙法五百歳中高専祖父無量断絶南無妙法蓮華経今本寺本坊智賢将蘭のご法殿において慎みて厳重し立て祀る本日ここに本門仏流宗本山有生寺御法殿を称言し宗門教皇参列のもとうやうやしく処するところの法要一座は蓮師御神最高聖道門僧日流大聖人550回御恩期記念大法要なり恩山の一陣特会の一滴を射し立て祀る大自大悲大恩保者願主本門仏流宗つらつらおもんみるに高祖の滅後104年その御清流恩物戦時我が門祖日流聖人出現し高祖第三下主の訪問八本正義上行養父の祝儀は再興されたりしかして今寛正五年2月25日のご入滅より聖僧を数え550回御恩期の荘園に相立て祀る我ら宗門人はこの一大寺因縁に随起し平成22年度より3か年にわたる法恩御奉公を請願し仏流菩薩を育てる運動のスローガンのもと愚図の人づくりを展開せりされど四海奇妙の祖願達成は道はるかに遠くかつまた険しこの御恩期を契機にますます不退の精進を重ねて誓い立て祀るものなり願わくは三宝諸尊我らが備中を愛民能従せられ大慈大悲の御力を添えたまい当主ますます繁栄相続なさしめたまわんこと官能同郷愛民の愚図高専釈福成就当主繁栄本門合本所見上場所伝本人下主の南無法蓮華経Thank you.
慎みて厳重し立てまつる宗門は門祖日流承認550回御恩期を迎えるにあたり平成22年の住職局長大会において3か年の法恩御奉公を発願し昨年度終了までに教務増員請願常住32名巡回助教年間60回以上達成者8454名清修と充実43816個の成果を報告す願わくはこの度の愚蔵の人づくりの成果として育成されたる面々在所消滅信仰増進愚蔵の放棄となさしめたまえ官能同居愛民のなお慎んで厳重し立てまつるご訪問聴聞の面々法財消滅、新人増進、御奉公成就、厳冬二世、心願満足、本門八本所見上行所伝、本人下主の南無妙法蓮華経。ただいまより門祖日流承認550回御恩期法恩御奉公において新たに得度された大久市長中国布教区広隆寺加藤日式承認徒弟加藤貴心氏による前座御訪問を聴聞させていただきます。広隆承認並びにご出座のお教務方は下陣に向きを変えてお座り直しください。本門八本所見上行所伝本人下主の南無妙法蓮華経。ご
お経下に何もよし人と生まれて予防に愛し得にしはありがたの宮何もよし人と生まれて予防に愛し得にしはありがたの宮。仏立街道日蓮聖人お示しのご教化でございます。妙法にお出会いした自分の幸せに気づき感謝のできる信者となることが大切です。私たち仏立信者のご挨拶ありがとうございますの心を教えていただくご教化です。何もよし人と生まれて要望に愛し得にしはありがたの宮。同じ人間に生まれても幸せな人不幸せな人健康な人病弱な人良き共に恵まれる人そうでない人とそれぞれの家宝によって人間の一生は大変な違いが生じるものでございます。その中で私たちは妙法にお出会いすることができました。このご縁を喜び我が身の幸せに気づくことが大切でございます。街道日蓮聖人は妙高一座でああありがたや稀に妊娠を得たまたま仏法に会えりしからずは生涯餌食の極につながれ妙理の網にかかりていかでか六道の巷を遺伝とお示しでございます。門祖日流商人は我が身は悪人なりと観念してとお示しで強欲でエゴの強い私たちがもしお題目のご信心を忘れたならば一生を無駄にし将来永遠に救われることがないと教えられています。またこの世の中も仏様が法華経に三害は安きことなしなお破宅のごとしと説かれた通りになっています。この苦しみの世界から私たち衆生をそしてこの地球を現在未来にわたって救うために御仏が説かれた唯一の教え御仏の命が妙法の御題目なのです。その御題目にお出会いしたのが私たち仏立信者でございます。今こそこの幸せに感謝し人間を社会を救う上行諸伝の実り御題目を我も唱え人にも伝え届けるお経家のご奉公にしっかりと励まさせていただきましょう。ゆえにご教化に何もよし人と生まれて予防に愛し得にしはありがたの宮。本望八本所見上行所伝本人下士の南無妙法蓮華経。
Thank you.
南無久遠実情釈迦牟尼如来所行者。三宝諸尊智賢照覧観音道経愛民の御法善において慎みて厳重し奉る本日ここに本門仏流宗本山雄聖寺御法善を称言し宗門教皇参列のもとうやうやしく主するところの法要一座は蓮師御神最高聖道門宗日流大聖年550回御恩期記念大法要なり本山の一輪特会の一滴を射し立て祀る大慈大悲大恩法者願宗本門仏流宗余計の功徳をもってはただいま参詣一座の面々在所消滅新人増進身体創建御方向成就現世真珠諸願決定成就円満女風を空中一切無償下所要恩的開出再滅両方苦渋自他安穏同期情弱本門合本所見上業所伝本人下主の南無妙蓮華経ありがとうございます。門祖日流聖人三号歌を斉唱いたします。皆様ご起立ください。
皇遊上人並びにご出座のお経務方は下陣に向きを変えてお座り直しください。皆様ご着席ください。ここで信行体験談を発表していただきます。発表いただくのは第九師長四国府教区妙泉寺所属丸山純子さんです。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。第九師長四国府教区高松妙泉寺所属丸山純子と申します。この度は我が家の信行相続とご本尊法案について体験談を発表させていただきます。私は昭和62年21歳の時、祖母の勧めで入信いたしました。その翌年、個人でのご信心を認めてもらい、海中ご本尊様をお供して結婚しました。嫁ぎ先の丸山家は代々法華宗の檀家でした。しかし主人の両親はクリスチャンで、家では法華宗の仏壇を祀りながら、毎週日曜日には欠かさず教会へ行くという状態でした。法華宗、キリスト教、本門仏流宗という異なる三つの宗教が入り混じった家庭で、我が子に仏流宗のご信心を伝えることは、正直申し上げて考えることさえつらかったです。主人の母はいつもとても優しいのですが、宗教の話になるとまるで人が変わったかのように険しい表情になり、激しい言葉を口にしました。私も息子たちももう限界だと思うことが何度もありました。そんな中、息子たちは幼いながら努力し、協力し合って何とかやってくることができました。おかげさまで二人の息子はそれぞれ大学の進学にあたって仏流宗のお寺に近い下宿先を選び、自ら願い出てご本尊を法案させていただくことができました。現在、最寄りのお寺でご奉公させていただいています。主人も6年前、本門仏流宗に正式に入信し、家族そろってご信心ができるようになりました。現在は夫婦で毎日の朝参詣とお役中としてご奉公させていただいております。そんな中、今年に入り、法華宗の檀家を離れる話が具体的に進み、1月には自宅の仏壇など一式をお返しして、正式に法華宗を離れ、自宅の法房払いができました。そして3月17日、自宅に御階段を建立し、御自御本尊を法案、さらにお祖師様の御尊像もお迎えさせていただくことができました。法案の直前まで険しい表情で厳しい言葉を連ねていた主人の母も、御本尊を法案した日の夕方には穏やかな面持ちで御法前の前に座り、一緒にお題目をお唱えすることができました。それからはご信心の話が家庭内で自然とできるようになりました。また私の実家は2年前に浄土真宗を離れ、本門仏流宗に入信し、両親そろって仏流宗のご信心をさせていただけるようになりました。主人の母もいつの日か入信して、家族そろって仏流宗のご信心がさせていただけるよう、これからも
ご愚図ご奉公に励ませていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。丸山さん、ありがとうございました。続きまして表彰式を執行いたします。門祖日流承認550回御恩記特別表彰第5号。50年前の門祖500回御恩記の時、役務を拝命していた方に対する表彰です。拝受者744名を代表して、第9市長四国府教区宝泉寺所属浜田勝さん。表彰状。浜田勝、あなたは先の門祖500回御恩記の見切り役務を拝命され、今永年のご奉公をもって550回御恩記を迎えられました。よって就門は門祖日流承認550回御恩記記念大法要にあたり、今後一層のご奉公に期待し、本庄を送り、ここに表彰します。平成25年4月下巻、本門仏立宗第25世公有日会御飯。次に、昨年度1年間で10個以上のお経家を成就された方に対する愚図表彰です。昨年度、経家10個成就、第九市長四国府教区大宝寺所属、広田博子さん。ご訪問台までお進みください。なお、広田さんは今回で3年連続10個以上のお経家を成就されています。随記上、第九宗務市長四国府教区大宝寺広田博子、あなたは仏立菩薩道に聖霊され、平成24年度中に経家10個を成就されました。これは日々のたゆまぬご奉公の成果であり、同時に仏立信徒の良き模範です。よって宗門はそのご奉公に随記し、ここに本庄並びに記念品を送り、今後の経家御育成にいよいよ精進されこされんことを記念します。平成25年4月27日、本門仏立宗第25世公有日会御飯。ありがとうございます。ただいまより公有日会承認によるご訪問を聴聞させていただきます。本門八本所見上行所伝本人下手の南無妙法蓮華経。一同にご参詣ありがとうございます。門祖日流承認550回御恩記の記念大法要、いよいよ本日から29日あさってまで3日間、前後16段にわたって報酬をさせていただくわけで、皆さん方は第1日目の第3座にご参詣をいただいたわけでございます。
それぞれご遠方からお運びをいただきまして、にぎにぎしく550回御安期の記念大法要が厳守させていただけますこと、しかも聖典のお計らいのもとお務めができますことを、この上のない喜びと心から随喜をする次第でございます。どうかご参詣のしおり等記念品等も配られておりますが、つつよくご覧をいただきまして、法恩のご奉公にさらに精進をさせていただく。しかも本門物流宗では来たる平成29年に、ご開校下されました街道日泉上人のご生誕200年の計算の年を迎えるわけで、宗門では本年から物流開化運動と銘打って、その法恩ご奉公に着手したところでございます。どうか門祖上人に対する過去3か年の法恩ご奉公、さらに引き続いて街道上人に対する法恩のご奉公の誠を尽くすことができますように、一つしっかりご精進をいただきたいと思います。先ほど50年前の500回御恩期のご奉公をなさった方が、50年後のこの550回御恩期にもご奉公をいただいたと、こういうことで表彰をさせていただきました。また昨年お経計を10個以上なさった、過去3年間にわたって毎年そのご奉公を続けておられる、そういう特進の方に、表彰をさせていただいたわけ。本門物流宗にはそういった特進の方々がいらっしゃる、本当にありがたい結構なことでございます。どうか今ご参詣の皆さん方がそれぞれそういう特進の方をお手本に、さらにご奉公にお気張りをいただきますというと、ますますご付随はできていくわけで、どうか家族の教化育成、先ほど体験談の発表もございましたが、ご本尊を法案をし、ご法然をお迎えをして、ご尊蔵もお迎えをさせていただいた、そういう一人の女性の信仰体験談、家族を表敬し尽くしたご奉公の体験談が発表されました。どうぞそういう思いをお互いがしっかり監督をさせていただいて、二人三人とそれに続くご奉公の成果が上がりますように、しっかりお気張りを願いたいのでございます。門祖日流上人は1464年、今から549年の昔、日本の年号で申しますと寛正5年の2月の25日にご入滅になりました。その年から数えて本年は550回御恩期のご昇灯年をお迎えをさせていただいたのでございます。門祖上人の御ことにつきましても記念品の中で、冊子が発行されておりますが、それにも詳しく載せられておりますけれども、お弟子の日学上人という方が、日流上人三七日記発足という、そういうお書き物を残しておいででございます。それを拝見をしますというと、
門祖上人のお人柄、またそのご偶像の足跡、足跡、そうしてご臨終を遊ばしたその週末の尊いお姿が拝見できるのでございます。ここでその日学上人の三七日発足の一節を拝見をいたしたいと思いますが、終焉の時を忘れたまわずして、席を立ってひむがしに向かい、玉を食って棚心を合わせ、本尊を廃止たまいて目しばらくも捨てたまわず、かように記されてございます。門祖上人は寛正4年の秋頃から床に伏せておられたようでございますが、翌寛正5年の2月の25日、いよいよ自分の終焉の時、つまり臨終を迎える時だと、このようにお悟りになりまして、やおら身を起こされて東の方に向きを変えられ、常にご所持のお数珠を食って、虫以来方々在所消滅と、お唱えになってご本尊を合掌をされたわけでございます。目しばらくも捨てたまわず、じっとご本尊を凝視しておいでになる、そういうお姿が拝見できるわけで、これは門祖上人が十三門道章という御書の中にですね、我が身大悪人なりと観念して人へに協力を頼み、臨終の夕べには、我が身大悪人なりと観念して人へに協力を頼み云々と、こう示されてありますが、そういう名字の凡夫の素直正直な御法に対する心腹随従の面持ち、つまり隣人の欠場の姿をお示しくだされておるのでございます。で、その姿を理解できなかったお給仕をしておりました小僧さんがですね、門祖のお口に気付け薬を含ませたわけです。次の文章はそのことが記されてございますが、時に給仕の舎弥、驚いて素行を含ませ立てまつれば、憤怒としてたちまちにこれを吐きたまい、炎弱の恩瞳の底に白眼の色を表して、延命の志の愚かなるを怒りたも、かように日学上にお示しでございます。つまり小僧さんが今まで伏せておられた日流上人が、やおら身を起こされてご本尊に目を据えておいでになる、どうしたことかと驚いて、いつものように気付け薬を、まあ丸薬ですね、それを門祖のお口に含ませたわけで、そうすると憤怒の形相を表してお怒りになって、たちまちにその薬を吐き捨てておしまいになった。そうして、延命の志の愚かなることを怒りたもうとおっしゃってございますが、いよいよこれから寂光に参拝をさせていただこうと思っておるのに、それをとどめるとは何事かと、こういうふうにですね、いわばお悟しになられたわけでございます。さらに文章は続きますが、しかるに思想同音に主題を唱え、臨終を待ち立てまつるに、御唇しばらく動いて、禅定にいるがごとく若滅に帰したも。これが五輪滅の
尊いお姿でございます。師祖というのは弟子や信徒、大勢のお弟子やご信者方もその席にはべっておりました。みんな幾同音にお題目をお唱えをしておるわけです。文祖上人の御唇もしばらく動いてとこうございます。お題目を唱えておられたのが禅定にいるがごとく若滅に帰したも、そうして、ご臨終を遊ばしたわけでございます。でこの寛正五年という年は特に寒い、冬であったようで、特に2月は中旬頃からずっと雨が降り続いておりまして、晴天の日はなかった。そのことをば、京正中旬の頃より林雨しんしんとして下り、数日晴天を見ず、しかるに年後の朝御彼岸の時、日光雨を分かって覚然として室内に入り、秘仏の尊容を照らす。かように記されてございます。京正というのは2月のことで、2月は中旬の頃から冷たい雨が降り続いて、晴天の日はなかった。ところが年後の朝、年後というのは25日の朝に限ってお湯様が降っておる雨を分かって、この門祖がお休みになっておる室内に日が差してきたんですね。そうして秘仏の尊容を照らす。秘仏というのはまあしばらく床に伏せておられますから、おつむにカミソリが当てられてない、髪の毛がやや伸びておるわけです。その門祖の看板にお日様の光が差し込んできた。それを拝見した一同はですね、ご臨終の悲しみのうちにも誠に尊くありがたい面持ちになったと、こういうふうに記されてございます。以来549年まさに550回御恩期のご聖塔の本年を迎えたわけ。本山では今日から3日間その大恩奉者のご奉公を法要を務めさせていただくわけでございます。で、ご供花を拝見をいたします。ご供花に文流の会期は祖師のご再来、元の修士に返したまえり、文流の会期は祖師のご再来、元の修士に返したまえり。宇津流街道日泉省にお示しのご教科でございます。このお歌の心は文祖上人の御徳とそのご奉公を三旦遊ばされたご教科でございまして、お祖様の御滅後104年経過をして、本門法華経の妙教が釈門仏家の天台流に変わりつつあった。そういう時に日流上人がお出ましになって、お祖様の清き流れにお戻しになられたわけでございます。だから文祖上人こそはお祖様のご再来、御生まれ変わりである。そのように監督をさせていただいて、門祖のお得、そのおかげをしっかり監督をしなければならんぞと、おかようにご指南を下されたのでございます。
お祖様が命を懸けてご苦痛を下された上行書伝の御題目、この本門の御教えが御入滅後104年で習い損じられ、だんだんと濁りかけてきたのでございます。この宗門の危機を救ってくださったのが、言うまでもなく門宗日龍上人、お祖様の正しいご信心は法華経本門八本上行書伝本人下手のこの清き流れのご修士に門宗上人が再びお戻しを下された。だからして門宗上人のことを お祖様のご再来御生まれ変わりである、蓮師御神本人下手最高聖道門宗日龍大上人、このようにご感情を申し上げるわけでございます。世の中には復元とか復興ということがございます。復元というのは壊れたものが再び元通りに直すこと、これが復元ですね。復興というのは一旦衰えたものをまた元通り盛んにすることでございます。で、口で言うのは簡単でございますけれども、実際にはなかなか至難なこと、そのことを門宗上人は成し遂げられた。これがお互いの門宗上人西龍大上人でございます。門宗上人がお出ましにならなかったならば、お祖様の正しいご信心、その清らかな法水はですね、濁ったままになってしまって私どもには伝わらなかったわけで、お互いが今日お祖様の正しいご信心を受け継いでご奉公がさせていただけておるのは、実に門宗上人のお出ましのおかげである。そのことをしっかり監督をしなければなりません。街道上人のご指南を拝見しますと、釈尊の御使い宗祖なり、宗祖の御使い門祖なり、門祖の御使い聖風なり、他にあることなし、ないし増門最高は流子なり、流門最高は聖風なり、これ雇用にあらず道理しかるのみ、門祖は宗門最高なり、聖風は流門当門最高なり、この御本人を起こす者は聖風の流類のみ、えかようにご指南下されてございます。本仏釈尊がお立て下された本門仏流集、その法華経本門の御題目のご信心を、釈尊のお使いとして末法に、お伝えを下されたのが宗祖日蓮大、高祖日蓮大菩薩でございます。その宗祖の御使いが門祖上人で、門祖のお使いが聖風であると、街道上人は御自らお示しでございます。他にあることない。お互いは蓮流千三祖一徹のご信心と、このように頂戴をさせていただくわけですが、お祖様のご信心、それを門祖上人がご改良を下され、さらに街道上人が幕末から明治にかけて三度ご改良を下されて、今日私どもにお伝えを下された。これは何も誇り顔に申しておるのではない、道理の叱るのみ、客観的な状況がですね、そのことを物語っておるではないか、かようにお示しでございます。そうして最後は、このご本人を起こすものは聖風の流類のみ、
西風の流類とは言うまでもなく、お互い私ども現在の本門仏入宗の教皇一同でございます。お互いがその御心をしっかり受け継いでご奉公をさせていただかなければ、また増路この妙法のご信心、ただし伝統偽のお計らいのいただける消防は隠滅をしてしまう、姿を消してしまうぞと、ええかようにお示しを下されておるわけ。お互いにこのご恩期にお出会いをさせていただいた身の家宝をしっかり監督をし、さらに新人を強情にですね、相続をさせていただいて、ご普通のご奉公に気張らせていただくことが肝心でございます。ゆえにご教化に文流の会期は祖師のご再来、元の修士に返したまえり、本門合本所見上場所伝本人下手の南無妙法蓮華経。以上をもちまして、門祖日流上人550回御恩期記念大法要第1日目第3座を終了いたします。こういう上人並びにご出座のお経務方のご帯同です。本門八本所見上行所伝本人下手の南無妙法蓮華経。
ここで法修本部を代表して総本部長木村日学氏がご挨拶を申し上げます。ありがとうございます。法修本部を代表して一言ご挨拶をさせていただきます。ただいまは門祖日流上人550回御恩期記念大法要第一日目第三座を皇遊山内西海上人御神宗のもと聖典の計らいをいただき無事執行させていただきました。全国より遠路御参詣の皆様に心より随喜御礼申し上げます。さてこの度の550回御恩期をお迎えするため宗門は3年間にわたる法恩御奉公として仏流菩薩を育てる運動をスローガンに展開してまいりました。これは極図ができる人づくりの運動です。この御奉公は今後も継続をさせていただきます。極図ができる人、具図の人づくりには時間がかかります。成果が十分に上がっていないお寺でもこの3年間に努力されたことは未来に新たな具図の人、すなわち仏流菩薩が育つ種まきとなったことは間違いございません。そして宗門はこの御恩期を機に平成29年にお迎えをさせていただく仏流街道日泉上人御生誕200年に向かって具図の人を作るため仏流開化運動をスタートすることになりました。その内容は経家の花、聖宗と造花の花、薬宗後継者養成の花を咲かせる運動でございます。蓮龍泉三祖の法灯を正しく受け継ぐ素晴らしい仏流信心、西蓮門下たくさんの宗旨がありましても正しく受け継いでいるのは本門仏流宗のみでございます。このご信心をより多くの人に、より多くの人の心に届けるため経家をして、その人を育てて聖宗徒にして、そしてお薬宗になるように進める、そのご奉公ができるたびに一つ花が咲き、お寺中がまた宗門全体が極図な花でいっぱいになるようにというのがこの仏流開化運動でございます。本日御恩期を記念しての本山御法前でのお勧金が私たちそれぞれのご信心の新たな出発となりますことを心よりご祈念申し上げる次第でございます。最後になりましたが、今回の記念大法要のご有志をはじめお発動明瞭など宗門ならびに本山有生寺の御寺発展に日頃ご尽力いただいておりますことに心より御礼を申し上げ、また皆様の道中安全無事ご祈願をご祈念申し上げ、法修本部のご挨拶とさせていただきます。誠に今日はありがとうございました。いよいよこの座のフィナーレとなります。過去3年にわたるご奉公を締めくくり、次の目標である平成29年仏流街道日泉上人御生誕200年を目指し、心新たに未来へ向けて共に大きな一歩を踏み出しましょう。最後に門祖日流上人550回御恩期テーマソング諸人はを斉唱いたします。その場にお座りのままご斉唱ください。
以上をもちまして、門祖日隆上人550回御恩期記念大法要第1日目第3座を終了いたします。ご参詣いただきありがとうございます。ありがとうございます。